品川ホットインフォメーション。皆さんは民生委員、児童委員を知っていますか？それぞれの地域で福祉に関するさまざまな活動を行っている地域住民の身近な相談相手なのです。そもそも民生委員、児童委員とはどんな人たちなのでしょうか？民生委員、児童委員とは町会より推薦された社会福祉の増進に熱意がある人で、厚生労働大臣から委嘱された人たちです。社会奉仕の精神で地域住民の暮らしと福祉の良き相談相手として活動しています。民生委員、児童委員は高齢者や障害者、生活困窮者などの相談に応じ、それぞれの専門機関へつなぐほか、品川区独自の高齢者相談員として地域の高齢者の見守りなどに携わっています。そして民生委員、児童委員の中には、児童福祉に関する事項を専門的に担当する主任児童委員がいます。品川区の主任児童委員は児童相談員としても委嘱しており、児童の虐待や不登校などに関する相談・援助を行っています。品川区ではおよそ300人の民生委員、児童委員が活躍しています。お住まいの地域を担当する民生委員、児童委員については、福祉計画課民生委員担当までお問い合わせください。